卒園時、お別れの言葉。保育園に入園してからたくさんのことがありました。春、みんなで行った桜並木、ピンク色のトンネルがきれいでした。夏祭りでは和菓子屋さん、八百屋さん、小さいショップのお店屋さんごっこをしました。秋、楽しかった運動会、青葉台園と一緒に踊れて嬉しかったです。冬、生活発表会の劇、歌、踊りもセリフも頑張りました。まだまだ思い出はたくさんあります。その思い出を胸にエンゼルベアあざみの保育園を卒園します。僕たち、私たちはこんなに大きくなりました。理事長先生、総園長先生、園長先生、先生方、今までありがとうございます。小学生になったらたくさんの友達を作って勉強も頑張ります。皆さんお元気でさようなら。在園時、お送りの言葉です。卒園時、座りましょう。在園児より卒園児へのプレゼントをご紹介させていただきます。花組、手作りメダル、雪組、虹組、時間割ボード、空組、月組、寄せ書き。園からはペン立てです。卒園時からお父さん、お母さんへの感謝の言葉です。